ャールズ川の遊歩道に来ております。この川はですね、ボストンとハーバードだとかマサチューセッツ工科大学のあるケンブリッジっていう町をですね、その間を流れる川なんですけれども、本当に週末になると、ボストンの市民の方ですね、学生さんだとか社会人の方、いろんな方がですね、ランニングしたり、あと自転車で走ったりとかして、すごくリラックスできる場所なんですね。で、留学した際にはですね、学校の後とかですね、あと、週末友達なんかと一緒にね、こう歩いたり走ったりしてみるのもいいんじゃないかなと思います。ちょっとこの雰囲気をですね、皆さんにお伝えできればと思います。はい、ではまたボストンでお会いしましょう。失礼します。